ですけれども、台湾で人気のゆるキャラだそうですね。そうですね。足が短くて可愛いんですよ。そうなんです。今から登場してくれるんで、その時の歩き方とかね、動き方っていうのにも注目していただければなと思います。ちなみに台湾ダーの形は台湾の島の形を模しているということなんです。大好きな日本でもお友達いっぱい作りたいわとメッセージを頂戴しておりますよ。夢はマッサージ。マッサージ全店制覇っていうですって。やっぱりね、台湾足つぼマッサージとかも有名ですからね。そういったところも、あそこにね、台湾の足裏マッサージのブースもありますので、台湾ダーにちなんで皆さんもこの後足を運んでみてくださいね。それでは早速お呼びしましょうか。台湾ダー，让我们欢迎台湾达。台湾の国の方なので悪いな台湾。見たい食べたい行きたいワン台湾だ見たい食べたい行きたいワン台湾だエキゾチックで緑あふれる女の形の島フルーツいっぱい優しさいっぱい南の癒しの島見たい食べたい行きたいワン買いたい台湾だ見たい食べたい行きたいワン台湾だ魅惑ワクワク夢パクパク織物形の島歴史がいっぱい友達いっぱい一番身近な島夜市、温泉、エステにスイーツだって楽しめちゃう世界の宝よ。名所、旧跡、大自然、ことを巡ってタイムトラベルに出かけよう。新幹線でひとっ飛び。見たい食べたい行きたいワン台湾だ見たい食べたい行きたいワン台湾だ仲良くしてね手をつないでずっと一緒にいたいワンだ仲良くしてね手をつないでずっと一緒にいたいワンだ見たい食べたい行きたいワン台湾だ見たい食べたい行きたいワン台湾だ台湾ダーの可愛いダンスでした。皆さん今一度大きな拍手をお送りください。さあちょっとね予定を変更しましてお話伺えたらなと思いますので、台湾ダーとお姉さんとちょっとお話伺いたいなと思います。我们来采访一下我们的台湾达。さあ台湾ダー、この台湾の形をしているっていうことをね先ほどお話ししたんですけれども、頭に可愛いのついてますよね。これ何ですか？请问一下，他头上这个东西是什么呢？兰花。
ランっていう花、ランっていう花ありますね。コチョウランとかのラン。そうですね。ランの花が頭についてるんですって。他にもこの台湾だーっていう鉢巻きも可愛いですね。可愛いですね。ちなみに台湾ダーの体重ってどれぐらいなのかご存知ですか？ないんじゃない？ね、そう、重さどんぐらい？重さ重さ就あや他的体重多少？44キロ、そうですね。44キロですって。意外と軽いのか重いのかっていうところですよね。こんなにね背高いのに今は見えないですね。ねえ。ちなみにお誕生日は2013年の8月8日だけど年は取らないらしいです。请问他几岁？永遠の何歳かな？永遠の何歳ね、ですかね。 2013年生まれということらしいですよ。でね、さっきレイさんがおっしゃってたみたいに足つぼマッサージ全店制覇が趣味っていうことですけれども、なんとマッサージが大好きなので、今日もやってますか？うんってうなずいてくれました。なかなかね、その短い足がチャームポイントということでもある台湾ダーですけれども、マッサージ大変そうね。そんなことないよって言ってくれてます。さあ、台湾ダーは普段どんなところで活動してるんですか？台湾全国で活動、日本全国日本全国活動してでますね。活動してくれているということですので、どこかでまた皆様お目にかかる機会がありましたら、ぜひ台湾だーって手振ってみてくださいね。この後も会場内とかにはいらっしゃいますか？いらっしゃるということですので、見かけましたらぜひ近くで写真撮ったりとか握手したりとか抱っこしたりとか、いろいろ台湾ダーと触れ合ってみてください。さあ、ということで台湾ダーに皆様今一度大きな拍手をお送りください。台湾ダーから台湾ダーでした。どうしゃー。気をつけてまた戻ってね。せーの、よいしょよいしょスキップみたいなことできるんですね。確かに思い返してみると、さっきのねダンスでも軽快な足さばきを見せてくれていましたよね。可愛いですね。持ち帰りたいです。あ、振り返って手振ってくれました。また来てね。バイバーイ。さあ、ということでステージでは台湾ダーのステージをねご覧いただきました。この後は13時30分より風大師という人形劇の